ブリバリブリバリあげて、プチパチプチパチあげて、チートあげすぎ、なんぼあげる気、お前の口の皮ペロまるで。みんな大ニュース大ニュース、カープ中山翔吾選手がなんとあげたくんの大ファンなんだって。そんなわけないだろ、このクソ番組のよ。本当なんだって、ライブ前ラジオに出た時毎週録画して見てるって。僕は信じないな。もし本当にファンなんだとしたら、まず登場曲をこの番組のオープニング曲あげたお素材にあげないでにするはずだよ。こんなことで登場したら相手にバカにされるだろ。それによ、ほんまにファンなんやったらユニフォームの背番号9番やなしに2034番にするはずや。それあげたの銀行の暗証番号じゃねえか。もし本当にファンだったら、あげたのお母さんが足の小指骨折した時もお見舞いに来て、明日としこさんのためにホームラン打ちますって言うはずだ。いや、としこの小指の骨折ごときで見舞いに来るか。あとこの番組で広島弁勉強してるらしいよ。じゃったらなんでヒーローインタビューの時とかわしが言うような広島弁使んのんなら。向こうのピッチャーがのえらい見やすいボールを放ってきちゃっての、ほいじゃけ思い切り立ったんよ。ほんじゃったらどうしたんかいのいうぐらいボールがぐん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 飛んでからのや入ってのや、いえ気持ちがったんじゃけこのように言わんと。いや、そんなおっさん丸出しの広島弁秋山選手が喋るか。また見んさいよー。